はい、パーソナルトレーナーのゆうじです。今日は Q&A ということで、コメント欄の中にね、いろいろ質問があったものをちょっとまとめてね、いくつか、答えてみたいと思います。テーマはまあいろいろなんですけど、いくつかの事柄についても簡単にね、話していければなと思います。まああくまでね、この Q&A、まあ僕なりの意見というところもありますので、個人の意見ですという感じですけれども、まあ最初はですね、まあヨガはいいんですかっていうね、まあ何がいいのかっていう質問はあるんですけど、ヨガはいいんですかっていう聞かれることがまあちょこちょこあります。で、まあヨガいいんですか、これまあ何にいいかによると思うんですけど、一時期ね、ヨガがダイエットにいい、ダイエットにヨガみたいな感じのことをちょっと歌われることもありましたけれども、ダイエットっていうのはまあ、体脂肪が落ちるとか筋肉がまあある程度ついて引き締まって、そういう体を作るということにいいというような宣伝文句もいっぱいあったんですけど、まあ通常ヨガに対してそのダイエットとか筋肉の形が良くなるとか、まあそういうことは、求める必要はないと思います。基本的にそれを求めてもなかなか効果は得にくいと思います。まあ昔から日本にはずーっとヨガがあったんですけども、ある時アメリカの方でヨガがパワーヨガというのが流行って、それが日本にね、まあ逆輸入みたいな感じで東洋に逆輸入されて、パワーヨガというのが流行って、それがね、組み合わせコンビネーションが、激しくてきつくて、確かに僕がやった時も結構アメリカでパワーヨガを受けたんですけど、まあその時はね、ベリスビーチのゴールドジム行って、その後に行ったんで余計きつかったんですけど、まあきついなきついなと思いながらやった覚えはあります。ただその時にはまあ確かに筋力トレーニングみたいな感じはあるなと思ったんですけど、もうあれはね、ヨガというか今までのヨガとは全然違って、もうエクササイズですね。まあそういうエクササイズに仕立ててあったんで、パワーヨガという名前にもなってたんですけど、まあそうじゃなくて、今ね現在日本ではまあ逆に言えばまあ普通の、昔からあったヨガの方に戻ってるんじゃないかと思います。まあ一般的なヨガの方が多いと思います。で、まあそのヨガがまあ、体にとっていいかどうかということで言うと、まず筋力的に言うと、筋力、まあ、ダウンドッグやった時はね、腕とか肩のところは強くなりますが、そういう筋力とは別に、まあ、体のコーディネートですね、ちょっと不安定なところでバランスを取っていく、体を支えていく、ねじったりどうのこうのした時に、不安定なんだけど、まとめて、その体をコーディネートする、ひとまとめにする力を使うような筋力の使い方というのは、まあ、ありますよね。まあ、そういったところは、少し上手くなってくると思います。ただし、まあ、このコーディネート力というのは、動的な動きではなくて、いわゆるスポーツなんかやるときには、まあ、動的なね、動いてる中での体のまとめ方ということになってきますが、これはまあ、一応、静止した中での体をまとめる力というのが強くなってくるというところはあると思います。だけど、今の、こう現代人のこう大人の生活の中では、まあ特別にスポーツするところではなければ、そのまで止まってるようなところでもコーディネートする力をつけるというのは必要なところかなと思いますので、それはヨガが役立つことも多々あると思います。それとまあ柔軟性はもちろんそうですね、体が柔らかくなるというのはあるんですけど、体が柔らかくなるという、まあ、単純なこと以外に、右側は柔らかったのに、左側やったら硬かったっていうことあります。こうねじったりするようなものとかね、体側のこの胴体のね、こっち側とこっち側、硬さが違ったということを発見することがあると思います。まあ、そこの部分をまず発見して、硬ければ、やっぱりそっちの硬い方もしっかりね、そのポーズをとっていかなきゃいけないということは、やっぱり分かってくると思うので、その、柔軟性の左右の違いを、整えていくというところは、重要かなと思います。まずそこを整えていくことによって、自分が歩くとか普段体使っているところのバランスも良くなっていくし、いつもいつも例えばこっちの方向に体がねじれたのをちょっと戻してあげるね、修正力があると思うんで、そういう意味でのエクササイズ効果というのはあるかと思います。それとエクササイズというか、やっぱりね、ヨガというのはいわゆる本当にもう昔からインド3000年5000年歴史というか、まあそういうところがあるように、心と体が、一つになるというものだと思いますよね。やりながら、そして気持ちを整えながら、ちょっと瞑想のようなところに入っていき、自分の体のおかしいところはないだろうか、体自身を感じていくとか、まあそういったところは、すごくあるかと思いますので、この心と体のバランスをとっていくというところでは、すごく、やっぱり、仏教的な意味合いが大切なところかなと思いますので、まあ、それ自体もね、体とメンタルを健康にしていくという意味では、すごくいいものだと思います。
そして、アボガドはいいんですかっていうふうに、まあ、言われますね。聞かれますね。アボガドは大丈夫ですかって聞かれますが、これ、アボガドとアボカドという時あるんですが、どうやらアボカドの方が正しいんですね。アルファベットで書くとアボカドになるんで、そっちの正しいと。で、まあ、このアボカドがいいかどうか。まあ、これがですね、アボカドは森のバターと言われたり、あるいは醤油をつけて食べるとトロの味がするよって言われるように、まあ、この二つに共通するのはやっぱり脂質になりますよね。脂質。アボカドの脂質はいい油だから体にとっていいとは言われるものの、100g 中 19g の脂質があると。これ食べ物で言うと結構やっぱりこの 20% 脂質があるって結構ある方ですね。本当に牛肉の脂が多い方に近いぐらいの割合になってくるわけであって、結構やっぱりその食べる量に対してはかなり大きくなってきて、アボカド1個で言うとそれで180キロカロリーにはまあなってくるということですね。ただまあその体にいいというのはこの脂質のところが飽和脂肪じゃなくて不飽和脂肪なので、まあオリーブオイルとかナッツとかまあそっちの方の体にいい油なんで自分のね免疫力を高めてくれたりとか体にとって必要な脂質であるのでいいですよって言うんですが、ただ今言ったように一つで 19g 半分でもまあ約 10g 近くの脂質があるというのはまあちょっとなんか取った分の割にはすごくある方だと思うんですね。メインディッシュじゃないです。メインディッシュじゃなくそれだけの脂質があるというのはすごく多くいいと思います。それを燃焼するのがやっぱり大切になってきますので、まあ例えば魚がいい、魚の脂がいいと言ってもさっき言ったトロを毎食食べたらまあやっぱ太りますね。燃焼しきれないで、いい油というのもやっぱりカロリーは同じなので、そこは適度にしていかないとやはり、体脂肪がどんどん増えてしまうということです。それはまあ食事の中で他の食事の脂質と照らし合わせながら全体が多くならなければいいんですけれども、他のものもありながらアボカドもあればちょっと多すぎるということになってきます。そこだけまあ気をつけたいです。ただまあそれ以外に、抗酸化作用のあるビタミン E が、多かったりとか、疲労予防になるビタミン B6 があったりとか、食物繊維も多いといういいところもありますが、それやっぱり少量で多分抑えていく必要があると思うし、今言ったように他の食事の中で脂質が多くないか、いらない脂質が多くないかというのもチェックしていく必要があるかと思います。それと最近ちょくちょく聞かれるのがファスティングはいいんですか、まあ、全部ねなんとかはいいんですかっていうね曖昧な質問なんですけど、ファスティングね、これファスティングの目的というのをちょっとネットで調べてみたら、働き続けている胃腸などの消化器官を休ませることというふうにはあるんですけれども、それと同時に添加物で体が疲れている化学物質で体がね負担があるというような、消化器官を休ませるという意味合いでファスティング、食べ物を、入れない、胃腸を使わないというふうな言われ方をするんですが、まあ、これねこう言われればごもっともに聞こえるんですが、これはあくまで僕の意見です。あくまで僕個人なので、僕個人はファスティングをするかしないかといえば絶対にしないです。別に人に勧めてるわけではないです。あなたに勧めてるわけでもなければ、それが完全に正しいと言ってるわけではないんですけど、僕はまあしないですね。まあ、ただ僕に限らず、僕と同じ仕事をしてる人とか、こう筋肉を作ってるような人とか、ちょっと大会出てる人でファスティングをする人はまあいないと思います。まあそれなぜかというと、ちょこちょこ動画の中でも説明してますが、例えば糖質一つにとっても、ね、筋肉の中に糖質があって、肝臓の中にもありますが、それがある程度ある状態がまあ健全な状態だって、多すぎれば体脂肪になるけれども、これが今、ファスティングのようにね、何日もそれを取らないとなれば、この糖質が全部抜け出てしまう。で、何もない状態になってしまえば、その筋肉の細胞自体は結構もう疲労が溜まって、これじゃ生きていけないということで分解し始めて、筋肉を減らしていくと。そうすれば糖質が少なくても生きていけるということで、まあそういう方向になっていくんですけれども、それが起きることは、まあ筋肉を作っている人は、たとえ5日間でもそれは望まないです。一切望まないですね。それを取り戻していくのもやっぱり疲れる作業になってしまうので、体重が落ちたらすっきりしたというんですが、この体重というのはその場合にはほとんどね半分以上なら、もしかしたら7割ぐらいは今言ったこの糖質が抜けることによって筋肉の細胞自体の水分が抜けているので、かなり体重が落ちているので、体脂肪が全部落ちたというわけではないということですね。で、まあ、あと僕的なところで言う、僕の考えで言うと、まあそんなにね、胃腸に負担をかけるような食べ方を毎日しなければいいんじゃないのと
まずは脂っこいとかお酒が多いとか、そういったところの負担をかけなければそんなに休ませるということを考えなくても、まあ普通にね、食べていくということは普通でいいんじゃないのと思うわけですよ。普通に野生で暮らしている動物たちがそれを休ませなければ生きていけなくて、そこを毎日毎日食べてるから死んでしまったということはまあ別にないと思うので、自分自身が、ね、過度の脂質、お酒、それからまあ特にさっき言った添加物どの子ではそもそも取らなければいいことであって、自分がね作って、食事を取ればいいことだと思うんで、そうすれば別にそこを休ませるという概念も特にないのかなと思います。まあちょっとね、大会出る人の場合にはね、タンパク質取りすぎで肝臓を疲れさせてはちょっとダメですけども、ほどほどはいいと思いますけれども、まあそこの分ね、少し別にカロリーを抑えられてれば特にね、解毒とか休ませるとかそういったことは僕はいらないと思ってます。それと、最後に、夜ご飯は何時までだったら食べていいですかということを聞かれるんですけれども、ここまあもちろん時間もあるんですけどね、まあ寝る何時間前だったらいいですかとかあるんですけども、僕自身は夜12時に寝るのに夜10時前後に食べることは多々あります。仕事から帰ってきて、ジムの仕事って夜もあるので、どうしても帰ってきたら夜10時頃の、食事になってしまって、その時食べて、ね、12時ぐらいに、ね、もう寝るんですけれども、もうしょうがないです。次の朝も早いんでもうそこで寝るしかないんですけど、でもそれでも僕はこの49歳である程度お腹を割っていられることは可能ということです。それは夜の食べる時間というのもあるけれども、その最後の食事、直前の食事、今2時間前ですけれども、そこでどんなものを食べてるかにまあよるだけだと思うんですね。僕はもうその夜も鶏肉とサラダ、あとまあもずく酢もちょっと食べます。これはあまり別に特に意味ないです。ちょっと味気ないんで、ちょっとなんかインパクトあるもの欲しいなと思ってもずく酢を食べてるだけですけど、まああとは、この炭水化物ですね。炭水化物を、僕はオールブランで取るときと取らないときになります。取らないときというのは、僕夜夕方にトレーニングが来ることがあって、そうすると6時ぐらいに、おにぎりとプロテインを取るわけですね。で、6時にそれなりにも炭水化物を取るわけです。そうするとそこから夜で働いて、帰って、まあ、10時ぐらい食べるときにはもう炭水化物を取らないで、オールブランも取らないで、さっき言ったような鶏肉と野菜とかを食べてもう寝ます。で、オールブランを少しだけ取るときもあるんですけど、それはトレーニング時間がもっと早くて4時ぐらいに、トレーニング終わって、おにぎりを食べると、そこから本数があって、パーソナルトレーニングがそこからさらに5本ぐらいあって、結構疲れるんですけど、それからだとさすがにね、時間が空きすぎているのと、結構体を動かしているので、体が結構疲れた状態なので、そこで炭水化物を一切取らないとちょっと朝ね起きてからやっぱりだるいんですね。疲労を回復してないという感じがあるので、そのために、GI 値の低いオールブランは結構少量ですけどね、全然多くないです。ちょろっと女の子が食べるぐらいな感じですけど、それを少し、低脂肪乳で食べます。ただそれはその今の状況ですね。その前もその直前も結構体が動いてますね。そういうのがあって食べてます。ただ、今言ったように食べ方とか食べる内容によってその時間食べても僕はこの年齢でも全然お腹が引き締まった状態をキープできているということですね。まあ、中には、もうそういう時間に食べると太ると思っている人がいるんですけども、お腹に入れば必ず太るんじゃなくて、何を食べるか、その食べ物によってやっぱり違うんですよね。そこで炭水化物ばっかり取って寝ると、まあそれは太ります。で、僕はそうじゃないということです。鶏肉の場合、タンパク質と水しか基本的にないわけです。まあ鶏肉は胸肉、皮なしですけどね。そうすると脂質もほぼ、ゼロです。ほぼゼロです。かなりないです。と、野菜ですので。まあ、そういった食べ方であれば、特に体脂肪を気にすることもないと思います。どうしてもね、そこで食べろっていうんじゃなくて、そういうふうに夜仕事がある場合とかには、そこで食べるしかないんですよね。その前がね、食べれないので。だから、どうしてもその時間に食べざるを得ない人という人は、今のような食べ方をすれば特に問題ないと思います。もちろん、その前の、夕方、昼、朝の食事も整えながらということになりますけどね。その時間だけとか、あるいは食べたら太るというのはちょっと間違いで、その内容とかを考えていれば、まあ、大丈夫ということです。まあ、こまごまといろいろ、答えていきましたが、まあ、何かね、ちょっと質問とか聞いてみたいとかあったら、僕のホームページの方のメールアドレスの方は、ちょっとあれパーソナルトレーニングの、申し込み
相談のパーソナルトレーニングを受ける受けないのこの申し込みの、相談窓口ということになりますので、こういったちょっと質問に関してはこちらコメントの方に、お願いします。そうしたら皆さんの意見としてまとめて答えられると思うので、そちらの方に、書き込んでみてください。はい。パーソナルトレーナーゆうでした。